動きますのでご注意ください。次は平和通り。次は平和通りです。お降りのお客様はお知らせください。動きますのでご注意ください。次は本屋町。次は本屋町です。お降りのお客様はお知らせください。はい、本屋町であります。ドアが開いてからお帰りください。
動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは次の熊谷町経由愛知県名古屋です。次は東の鶴の提携出た松井とクリニック前。次は三羽野です。お降りのお客様はお知らせください。有吉優睡眠クリニックへお越しの方はつってお降りください。三羽野の次は小金町です。日鉄バスの定期券がモノレール河原町三羽野駅で継続購入できます。通勤・通学の途中にぜひご利用ください。日鉄バスでは土日祝日や夏休みなどの長期休暇に合わせて小学生以下のお子様が50円で路線バスに乗車できる子ども50円バスを実施しております。詳しくは日鉄グループホームページをご確認ください。動きますのでご注意ください。次は小金町。次は小金町です。お降りのお客様はお知らせください。動きますのでご注意ください。次は白金町。次は白金町です。お降りの
ご注意ください。